海の声」という曲をちょうど季節的に夏の感じで合うかなと思いまして持ってきました。これCM ご覧になった方いらっしゃいますか？au 三太郎シリーズって言ってau のなんかガラケーとスマホのちょうど間ぐらいのなんか機能を持った携帯電話の CM で、浦島太郎と金太郎と桃太郎なんか俳優さんがこうやってなんかそれ実は友達だったみたいな話のシリーズがあるらしいんですけど、そこで、桐谷健太俳優の桐谷健太さんが浦島太郎を演じてるんですね。でそこで海辺で、乙姫さんに恋してるんですけど乙姫の乙ちゃんに、捧げて歌っていることでなんかこう三線三味線のような。なんか三味線が猫の皮ですよね。で三線って蛇の皮らしいんですけどそれ実際に桐谷健太自分で弾いてるみたいで、CD の方には三味線の音で入れてますけれどももちろん私が作ってるのは打ち込みですけど自分では弾いてないんですけど、YouTube とかも結構出てるのでよかったら弾いてみてください。じゃあ、海の声行ってみたいと思います。じゃあお願いします。空の声よ太陽
さん初めてでも初見でかなり歌えるんですね。はい、もう一回、ちょっと途中のところ細かいところが難しいですよね。もう一回いきましょうか。ちょっとじゃあ練習した方がいいところがあれば止めていきますね。もう一回前奏からいきましょう。最初がね、これ今ピアノで弾いてもらうとすごくレガートな感じなんですけど、この三振なんで結構ペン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 っていう感じのイメージなんですよね、もともとの曲。はい、じゃあ最初からお願いします。割と覚えやすいですね。ちょっといいでしょうか。で、割とタラタ8分音符8分音符4分音符っていうこういう音形って結構4分音符がすごく重くなりがちなので、まああんまり空の声がって言葉としては大事じゃないですよね。そんなにノーとかガーが目立って聞こえると汚いので、4分音符のところを優しく歌うつもりで。もう一回じゃあ123でソーラ入りましょうか。じゃあいきますね。123空の声が聞きたくて風の声に耳すませ海の声が知りたくて君の声を探してる。じゃあ私は今黙るので皆さんだけで言ってみてください。じゃあ123でいけますか。じゃあ最初の音だけお願いします。123空の声が聞きたくて風の声に耳すませ海の声が知りたくて君の声を探してる。はい、ありがとうございます。すごい皆さん丁寧にこう歌っていただいて、ちょっとだんだん遅くなってくる感じなんですけど、で前の確かもう毎回こういう歌謡曲は、言いますけども、16分音符タターンとかがやっぱりすごく皆さん丁寧に声を出されてるので遅くなっちゃうんですよね。そうするとちょっともったりした感じになるので、聞きたくてとかこういうところを軽く声も大事なんですけど、やっぱり遅くならない。聞きたくてって全部が全部そんな感じになるとすごくつまらないリズムになっちゃうので、聞きたくて風の声に、ここは言葉入ってないけどタタンっていう16分音符出して、耳、そこも16分ですよね。耳ってゆっくりいかないで耳すませ、ちょっとそこをこうキレよく言ってみてください。じゃあもう一回私も入りますね。123で空入ります。123空の声が聞きたくて風の声に耳すませ海の声が知りたくて君の声を探してる。先行きましょう。
にちょっとわからない音符が書いてありますよね。ちょっとバッテンにしたんですけど、はっきりだいたい今そこだとドぐらいのところに打ってあるんですけど、ささやきってはっきり歌ってるわけではなくて、ちょっとキって空気子音だけで歌ってる感じなんで、ただ、ささやき同じ音じゃなくてちょっと下げる感じのささやきで、なんとなくもう説明、書ききれないですね、楽譜には。ささやきっていう感じ、わかりますか？ちょっとやってみましょう。はい、そのはっきりした音にならなくてもささやきって歌わなくていいので、ささやきっていう感じでちょっとやってみましょう。じゃあじゃあそこのささやきだけ言ってみますね。1、2、3、4、ささやき。まあそんな感じでいいと思います。もう一回いきましょうか。じゃあこの辺ちょっと音細かくて取りにくいので、ピアノでメロディーだけ弾いてもらいますね。それに合わせて歌を向けていきましょう。じゃあ 4つ空振りします。1、2、3、4。会えないそう思うほどに愛愛が大きくなってゆく、川のつぶやき山のささやき、君の声のように感じるんだ。目を閉じれば聞こえてくる君のコロコロした笑い声、声に出せば届きそうで、今日も歌ってる海の声に乗せて、ここまで頑張ればあとまた空の歌いやすいところに入りますので、じゃあもう一回伴奏入れてもらいましょうか。会えないのところから、じゃあその1小節前からいきますか。会えないそう思うほどに愛愛が大きくなってゆく、川のつぶやき山のささやき、君の声のように感じるんだ。目を閉じれば聞こえてくる君のコロコロした笑い声、声に出せば届きそうで、今日も歌ってる海の声に乗せて、空の声が聞きたくて、風の声に耳すませ、海の声が知りたくて、君の声を探してる。おじいさんになってもここで歌
同じですね。メロディーはもう何回か歌っているので、その前の5小節がちょっとまた新しいフレーズが出てくるんで、じゃあ間奏後の右ページ下から5段目、1、2、3、たとえば、どっちだったんですか？じゃあ、たとえですね。そこをピアノじゃあまた弾いてもらって歌乗せていきますね。じゃあ 3拍数えます。1、2、3。たとえ僕がおじいさんになってもここで歌ってる君だけを思ってですね。まあすごい短いんですけど、ここだけちょっと違うフレーズが入ってきて、これも、一番多分難しくて大事なのがこう16分音符でちょっと前に引っ掛けるとこありますよね。ここでとか歌ってる、それがちょっと前に出過ぎるともうそれでリズムがゆっくりになっちゃうんですね。ここでしっかりこう溜めて、ここで歌ってる君だけを思ってこのリズムをこう出してください。もう一回じゃあ「たとえ」のところをもう一回ピアノでなぞってもらいながらいきましょうか。じゃあ3数えますね。1、2、3。たとえ僕がおじいさんになってもここで歌ってる君だけを思ってで転調します。じゃあ伴奏お願いします。海の声よ風の声よ空の声よ太陽の声よ川の声よ山の声よ僕の声を乗せてゆけ。はい、ありがとうございます。じゃあ、もう結構時間も経ってきたので、じゃあ通して最初からいきたいと思います。じゃあ最初のベースからお願いします。風の声に
はい、ではこの曲はもう来月はやりませんので、もしちょっと歌い足りない方はそこに入れさせていただいた追加日程にぜひいらしてください。7月21日にちょっと追加日程で、鶴見サルビアホールのリハーサル室を借りて金曜日にやってくださいというのが結構希望が多かったので、ちょっと別で、会場を変えてやることにしまして、で内容は同じです。また海の声やりますので、歌い足りない方はぜひいらしてください。はい、じゃあ続きまして、今度感想でですね、イルモンド限りなき世界を歌いたいと思います。これが今月、今日が1回目ですね。だいぶ前、2014年ぐらいにちょっとやったので、ずっと前から来てらっしゃる方は1回歌ったことあると思うんですけれども、1965年ですね、ジミー・フォンタナの、によって歌われてイタリアでヒットした曲です。その後結構英語とかフランス語とかスペイン語とかいろいろ他の言語にも訳されて世界的にヒットした曲だそうです。ちょっとじゃあそのイタリア語の内容、これ最初からイタリア語で歌うとすごく難しいので、最初は歌は日本語でここではやろうかなと思うんですけど、一応その内容だけ訳したものを読んでみますね。いや、今夜は僕はもう君と愛のことについては考えない。君との愛のことについては考えない。僕は周りを見るために目を開ける。僕の周りではいつもと変わらず世界は回っている。かろうじて芽生えた愛とともに、すでに終わってしまった愛とともに、喜びとともに、僕のような人間の苦しみとともに宇宙の中で世界は回っている。おう世界よ、今だけ僕は君を見つめる。君の沈黙に僕は迷う。僕は君のそばで何者でもない。世界は一瞬たりとも止まらない。いつも昼の次には夜が来て、また昼が来るという歌ですね。はい、じゃあちょっと行ってみましょうか。最初の方日本語で、一番日本語で行って、途中繰り返しで戻ったところ感想ですね。戻ったところ感想でちょっとピアノに弾いてもらって、で「オモンドソルタント」そこから2番のイタリア語だけちょっとこの回では歌ってみたいと思います。ちょっと今歌いながら楽譜の進み方も確認しつついきましょう。はい、じゃあ最初からお願いします。しないのになぜか私を冷たく照らす恋の喜びも恋の幸せも恋の苦しさも恋の虚しさもすべてが彼方に消えてゆく。温度限りない世界よ、いつもお前だけは私を見つめているの
感じです。ちょっとラララララララのところがちょっと変な音に行きそうだったので、ちょっと今やってみましょうか。2番カッコに入って、チョルノーペ、じゃあ2番カッコからいきますね。1、2、3、4、ラからいきましょう。で、最初のところ結構頑張って喋らないと、のんびり言ってると入らなくなっちゃうので、やっぱりイタリア語を歌う時もそうですけど、日本語も文字だけ追ってるとすごく遅くなってしまうので、月の光も太陽もちゃんとやっぱり言葉の丸ごと考えながら、月の光も太陽も言葉しゃべるっていうつもりで、月の日っていうふうに一個一個一文字一文字歌わないで、こう言葉ごとにまとめて歌いましょう。そうすると少しその食いつきが良くなってくると思うので、もう一回じゃあ前奏からお願いします。忘れてくださいね。一応目安でこう書いてあるだけで、もうその音で喋ってもらえればいいので、じゃあ私抜けますので、皆さんだけでもう一回どうぞ。前奏からお願いします。だいぶいいんですけども、すごく周りの方をこうちょっと気にされてる感じで、周りも気にせず、もうマイペースでどんどん進んでください。で、後半結構こう朗々と歌うので、最初からそんだけ歌ってしまうともう後半がね、もう伸び伸びになっちゃうので、最初はもうしゃべる。で、この曲3段階な感じですよね。次の段階で恋の喜びも少しずつリズムが出てきて、でもここもまだ歌ってはいないですね。そんなで「お盆ど」でようやく自分の声の声の音色の良さを聞いてもらうのはここまで取っときましょう。もう声の音色を聞いてもらわなくていいので、とにかく喋りますね。ここはもう一回じゃあ一緒に行きましょう。前奏からお願いします。声よりも言葉を。私を見つめ
タリア語のところをもう一回やりましょうか。さっき全体の訳を読んだんですけど、今ここでイタリア語を歌うところですね。おモンドのところ、を世界を、モンドってよく出てくるんですけど、感想で世界をモンド、ソルタント、ソルタントアデッソ、今だけイオティグワールド、グワールドで見るですね、僕はティ君を見る、で、ネルトゥオシレンツィオ、シレンツィオって静けさ、静かな、ネルトゥオシレンツィオなんで、君が沈黙しているんですね、そのシレンツィオ、君が黙っている、そういう状況で、イオミペルド、ペルドって見失うとか、自分を失ってしまう、僕は迷ってしまう。そのニエンテアッカントはアッカントもよく出てくるんですけど、そばで、君の近くでってことですね。アッカントは君のそばで。で、ニエンテって何者でもない、僕はもう、何者でもない存在がないとか取るに足らないものだっていう感じですね。そのニエンテアッカントはて、君のものでは、君のそばではもう役に立たないとか、何者でもない。で、イルモンド、また世界はノンシエフェルマートって、フェルマータって記号ありますよね。止まる。ノンシエフェルマート、マイ、決して、モメント。モメントって英語のモーメントに似てますけど、一瞬。ほんの一瞬たりとも、ノンがついてるので、止まらないんですよね。地球、世界は一瞬たりとも止まらず回っている。で、ラノって夜はインセーグエは、ついてくる、追いかけるとか、センプレ、いつも、イルジョールノは昼ですね。夜はいつも昼の後を追いかけて、で次その逆でディルジョールの昼はベラ来るだろう、またその次に昼が来てみたいな続いていくっていうところを今歌ってますね、イタリア語で。でやっぱりそれも一個一個単語を分かって歌うとすごくリズム感が良くなってくるので、ただカタカナ一応振ってありますけど、カタカナ見るよりもちょっと知ってる単語とかは意味を分かりつつ載せていただけるとリズム感が出てくるかなと思います。じゃあ、感想終わって「オモンド」のところ、もう一回言ってみましょうか。じゃあここからもう一回ですよ。じゃあカウントでいきますね。12345オモで入ってもらいます。12345オモンド最初から、日本語から入って繰り返してイタリア語で言ってみたいと思います。月の光も太陽も
恋の虚しさもすべては彼方に消えてゆく思うの限りない世界のいつもお前だけが私を見つめてじゃあ2小節前かなぐらいで大丈夫ですか。1、2、はい。この汽車はいいの
方が緊張感のある演奏ができるかと思うんですけど、まあ、一応皆さんでっていうことなのでこの高さで、多分今月の CD に幻聴のもっと高い調のが入ってるのでカラオケがもしよかったら、そちらに声の高い方は合わせて歌ってみてください。じゃあちょっとナポリ語ですね、そっちを重点的にいきましょう。まずじゃあちょっと歌いやすいの後半からいきましょうか。キステオパエゼからいきますね。じゃあ123で入ります。123キステオパエゼドソレキステオパエゼドナポリ語なので割と調べてそのまんま単語がこうイタリア語の辞書では出てくる単語少ないんですけど、キスと、標準イタリア語で言えばクエストですね。クエストへ、でオが定冠詞になるんですね。イルパエーゼ、その国、ここが、パエーゼとソーレ、ソーレは有名ですよね。オーソレミオのソーレで太陽、ここが太陽の国、太陽の土地、太陽の国で、また同じくキステオパエゼドマーレ、マーレは海、ここは海の土地で、キステオクエステオパエゼアドトゥッテパローレ、すべての言葉が、ソドーチェ、甘くてソアマーレ、甘くて優しい、すべての言葉が甘くて優しい土地である。キステオパエゼアドトゥッテパローレ、すべての言葉がソーセンプレパローレダンモール、ダンモールで愛のですよね。でセンプレ、いつも、すべての言葉がいつも愛の言葉なのだ。もう一回、言ってみましょう。キステオパエゼ、じゃあ123でいきますね。123キステオパエゼドソレキステオパエゼド少し急いでキステオパエゼドトゥテパ前半いきましょうか。オジェストタントレロからいきますね。オジェ、標準語だとオッジですよね。今日オジェストタントアレロ、アレグロ、陽気なっていうのが、ナポリ語でアレロになって、陽気なとか楽しい、なんて楽しい今日であることか、クワーゼクワーゼメテセキアンニェレって、全然違うように見えるんだけど、ピアンジェレ、イタリア語の泣くピアンジェレっていうのがナポリ語だとキになるんですね。ピがキアンニェレ、泣くで、メテセやキアンニェレで泣きそうな、クワーゼクワーゼでまるでクワジ、まるでもう泣いてしまいそうなぐらい、スタフェリーチタ、フェリーチタは幸せ、まるで泣けてきそうなぐらい幸せだ。そこだけいきましょうか。
おチェストタントアレロ。ちょっと音楽暗い感じなんですけど、すごく喜びなんですよね。タントアレロ。アレグロって音楽用語でもありますけど、陽気なとか軽快な、それと同じでアレロ。じゃあもう一回123でいきますね。123。おチェストタントアレロ。Quasi me mettessi a piangere questa felicità。 そうだからキアンニェレっていう時にピアンジェレもう泣けてきそうなぐらい胸がぐっと詰まる感じで歌ってください。キアンニェレペスタフェリチタ。嬉し泣きですよね。もう一回いきましょう。オッチェ123。おチェストタントアレロ。カクワゼクワゼメメテセアキアンニェレペスタフェリチタ。で前をベーロをヌンネオベーロ。ベーロ真実かあるいはヌンネオベーロ、真実ではないか、嘘か誠か、ね、カソトゥルナートはナプレ、トゥルナートって戻ってくるんですよね。ナポリに戻ってきたというのは本当なのかって、ちょっと自分がすごい信じられないっていう感じの、で、マヨベーロカストか、本当にベーロって何回も出てきますけども、ここに戻ってきたっていうのが本当なんだろうかっていう、ちょっと信じられない思いですね。ここ、マヨベーロヌンネオベーロ、そこから行ってみましょうか。左側のページの、下から3段目の一番後ろのところ、マヨベからいきますね。12で12、マヨベーロヌンネオベーロ。そう、ここちょっと言葉を入れるの難しいんですけど、音符がターターターって書いてあるんですけど、それ日本語のに合わせて書いてあるので、ベーロ、そうか、ちょっと振り仮名がちょっとずれてますね。ごめんなさい、それ私の楽譜の作り方もうちょっとうまくすればよかったんですけど、ベーロヌンネオって少しイタリア語の時ドがタイがかかる感じで歌うとうまく入ると思います。ベーロ、降りた音でロで、次がヌンでネオベーロ。そのイタリア語はそのように入ってるんですけど、振り仮名がちょっとずれてますね。マヨベーロヌンネオベーロっていうと入ると思います。もう一回そこ行きますね。1、2、マヨベーロヌンネオベーロ。そうヌンネオって下からヌンネオベーロ。もう一回いきますね。前から1、2、マヨベーロヌンネオベーロ。先行きます。カソトルナコナプレマヨベーロカストカ。で、ここから電車の駅の場面になって、トレーの電車、列車がステーバンコーラ、まだ、アンコーリンタスタツィオーネってステーションですね。駅の中に、駅にいるときにクワンの、アッジョンティーゾエプリンメマンドリーネでマンドリンですね。でプリンメ、初めてマンドリンの音を、聞いた。駅にいるときにマンドリン、ナポリらしさがすごくそこで出てくるんですけど、でそれで、ナポリに戻ってきたかなっていう、感じですね。じゃあ
ポートレーのステ番号からいきます。じゃあ12で、はい、123かな。123ポートレーのステ番号に達させようでQuando aggiuntivo il primo mondoそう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 、うん、じゃあもう一回そこ練習します。ポートレードから123ポートレードステバンコーリンタサティオデQuando aggiuntivo il primo mondoそうそう、うん、じゃあ、ちょっと難しい前半少し、細かくやったので一回通してみましょう。じゃあ123で入ります。お J からですね。123おジェストタンバレロCapaz de poderete se acchiagnere questa felicità, ma è vero, non è vero, caso tornato a nature, ma è vero, caso potrei ancora in tassazione quando aggiuntivo il primo amore 続けます。歌いましょう。まあ一応今日で最後ですけど、一応歌い足りない方は21日まだありますのでお聴きいただければ。はい。じゃあ最初から日本語、じゃあナポリ語で言ってみたいと思います。
ありがとう。